強そうでしょ。僕ね、機関車大好きなんだ。私も大好きですよ。今日はどんなお話かな、ムック。楽しみ。うん、うん、じゃ、始めるわよ。はい。機関車トーマス。ディーゼルがやってきたというお話。ダックは大西部鉄道の機関車であることに誇りを持っていて、よくその自慢話をする。だけど仕事は真面目で、何でも時計仕掛けのようにきちんきちんとこなす。その日も素晴らしい一日だった。貨車も客車もよくやってくれたので、乗客が文句を言うこともなかった。しかし他の機関車たちは忙しい仕事を嫌がった。そこでダックは言った。仕事の仕方には二通りあるね。大西部鉄道流と怠け者流と。僕は大西部鉄道の流れを。分かったよ。